ちは。フレスコの西島です。今日は以前ちょっとご紹介させていただいたラリトンの、タイヤ交換をやっていきたいと思います。で、もうだいぶきれいにいろんなものをギアシートつけたりとか、されて、ある程度仕上がったところなんですけど、タイヤがもう本当何十年も前に変えたタイヤだろうなっていう感じで、まだ溝があってクラックとか亀裂も入ってないんで使いそうではあるんですけど、安全のことを考えるとタイヤはもうシンプルに変えておいた方がいいだろうというところで、これから前と後ろのタイヤを交換していきますのでよろしくお願いします。一応タイヤは外れました。アクセルワイヤーを外して、スピードメーターワイヤーを外して、センターシャフトのネジを外すと、このフロントフォークからスコッと抜けるようになってます。でこれからエアを抜いて、で多分これ合わせてホイールを合わせてあるだけなんで、このネジを緩めて、ちょっと全部分解していきたいと思います。タイヤが今外れたんで、これから、お客様が取られたタイヤを、新品のタイヤをつけていきますけど、ミシュランのタイヤです。普通は多分安いタイヤでいいと思うんですけど、多分これはあれじゃないですかね、ベスパとかによく使うんじゃないですかね。全然
かっこいいっすよね。なんかこれ外形がでかいな、外形が。3.5、10。3.5、10。今これぺっちゃんこになってるけん、ああ、なるほ外形があるよね。じゃあこの新しいタイヤと、ど。はい。新しい、もともとこれバルブがこうまっすぐ出てるやつと、こう L 型に外側に曲がってるやつと2種類あるんですけど、はい。まあお客様も2種類、2本ずつチューブも取られてるんで、だけどフロントはスピードメーターワイヤーのところに、はい。まあ L 型のやつはもしかすると当たるかもしれないということで、はい。今もともとついてたやつもはいまっすぐ出てるやつなんで、そのまっすぐ出てるやつの方に変えていきたいと思います。はい。今もうフロントが終わりましたんで、はい。これからギアを外していきます。多分ギアは、はいこのネジを外せば外せる。
はい。フロントは、おお、悪くも何もそうじゃないかなと思います。はい。これからやっていきます。はい。まあ、リア外したんですけど、ブレーキと一緒になってるんで、今、結構、ライニングの粉が出てますけど、はめるときに清掃してはめようと思います。はい。これだいぶ走りも川ですよ。川はねなんですけど。はい、一応前と後ろのタイヤ交換できました。はい、で、この2種間のタイヤなんで形もやっぱちょっと違って、はい、またいい雰囲気になったんじゃないかなと思います。で、今タイヤに、新品の証である毛がいっぱい生えてますけど、はい、これが取れることはあるのかなと思いますけど。これから暖かくなっていくんで、お客様も、これからどんどん乗られるんじゃないかなというふうに思います。今回はラビットの前と後ろのタイヤを交換してみました。で、フロントは、
ピードメーターワイヤーとフロントのブレーキのワイヤー、これを外してやれば簡単に、フォークからも取り外せて、でなんといってもやっぱリムが合わせなんで、道具もあんまり持ってなくても交換できるっていうので、非常に、普通のこういう自分たちみたいな車関係の仕事をしてない方でも、自分たちでできるんじゃないかなというふうに思いますので、この動画を見ていただいて、ラビットのお持ちの方は自分で挑戦してみてください。今日はどうもありがとうございました。